大輝。正解です。すげーな、すげーな、すげーな。キリキリ選手か。もうその名の通りですよ。とにかくね、大輝とリボンさんのいびきがすごいと。いやもうハーレーダビッドソン、そして川崎のバイクって言われてる。最近ね、パリ上がったのよ。あの、カブみたいな音はしょぼいんだけど、見てるとうざい。タツキも結構かく。で、まあ俺とノリはそんなにかかないんだけど、丸にかく。で、ここでね、残るはあと一人、正義。もうこいつは全然かかる。正義の隣で誰か寝てて、誰かいびきかいたとすると、もうすぐ起きてた。そうなんですよ。隣に寝てると殴ってくるんだけど、離れてるんで、こうやって、そしたらペットボトル飛んでくるから。で、この企画思いついたわけ。この超敏感な正義だったら、いびきちょろっと聞いただけで誰のいびきか当てないんじゃないか。というわけでね、じゃあ正義はこの後で来るということで、趣旨説明してやっていきたいと思います。レッツいびき。どうもどうも、よく来たね。どうもこんにちは。こんにちは。キキイビキ選手権。よし。いびき、キキイビキ、どういうことか分かりますか。キキイビキです。やっぱ大輝とリボンがうるさいです。僕は被害者ですから。まあ結構敏感じゃん、すぐ気づく。中高、そうそうそう。最近一番面白かったのは、なんかもう超寝たい時に恭平が寝てて、タオが寝てて、タオは全く音ないの。恭平がもうカーッとか言ってて、なんかいびきかいてる時に限って仰向けじゃん。だからもうそれ分かってん、分かってし言ってんだから、横になれよと思ってイライラしてきて。まだその時まだ中のイライラぐらいの、別にまあぐらいでいいんだけど、遠いのよ恭平が。めんどくせえなと思って、ちょうどいい大きさの枕があったから、これをよ、こうなってるわけじゃん、スマホ見ながら。こう持ってこう投げたの。そしたらここにバーンって。やばいやばい、やばかった、めっちゃ痛かったもんね。まあというわけでね、わかるでしょうということで、ほんと敏感ですから。自分でもなんかたまに思うもん、なんか俺めちゃくちゃだなっていう。自分で YouTube 聞きながら寝てるじゃん。なのにいびきはダメなんだっていう。あっさりショコ大丈夫なの。ぐったり大輝ダメなの。ユースカ大輝、ユースカ大輝ダメ。それでは第1問。これはもう簡単ですよ。これリボン。正解。馬力が違うじゃん。積んでる力が違うんですよ。これまだ半クラみたいな状態なんで、踏んだらもっといけるぞっていう超高性能エンジン。取りすぎや。千尋の豚やん。こんなん横で寝てたらもう寝れないでしょ。ノリは寝れんの。寝れない。俺はギリ寝れるけど、この辺はもう普通寝れる。え、でも俺結構寝れない。大輝はあの襖一枚挟んでれば寝れる。絶対寝ないよ。だって俺こいつもう一緒に寝れないから、下行けっていうじゃん。ひどい時は下から天井突き破ってガーガー言ってて。あるよね。そう、それでもううるさすぎて、俺はよく電話してた方に、大輝うるさいって言ってもう叩き起こす。俺それですごいスキル身につけたからね。上で寝てる時はじゃあ正義社員じゃん、正義上来るじゃん、俺その正義の足音で起きるからね。いや、もっとすごいのは寝れないのが嫌になりすぎて、もう俺いちいち帰って寝てるから。すぐさっさと予定あっても俺帰って寝てるから。じゃあ行きますか。はい、では第2問行きましょうね。まあリボンは簡単だけどね。まあこっからですよ。では第2問。え、全然わかんない。これむずいぞ。てか、聞きじゃねえし、そもそも。あ、そうだ。でも、お前って、あの、一回味見あるから。聞きしました。はい。これ3人目です。呼吸長。はい、まあ、これは3人目です。まあ、なんとなく。人によって違うよね。4人目です。これはわかる。これはあーすごいわ。結構違うもんだな。5人目です。これもわかる気がする。これどんな企画や。6人目です。うわ、これむずい。うわ、わかりました。とりあえず6人目いきましょう。はい、行きましょう。はい、6人目誰ですか。大輝。正解です。うわぁ、すげーな、すげーな。もう俺がどんだけ嫌がってるか伝わるでしょ。もう分かってる。それやばい。これ4玉
もあったんだけど、逆に俺4も当てられるわ多分。あ、まずこれですね。うわもう一番聞き終わるもんね。イノシシみたいな音するから。一応2人目も聞きたい。あ、オッケーオッケーオッケー。もう来たわ。これ来たぞ。マジ?4人目いきます。もう答える。一応聞きます。聞こう。うわ、これもう落ち着くわ。このいびきの中で一番安心感のあるいびき。お、これタツキさんでしょ。ファイナルアンサー。ファイナル。そうです。正解だ。いや、結構ね、言ってるのよ、俺。すげえな。タツキさんですか。このね、波みたいな音です。確かに、俺、タツキのいびき、アルファ波だもん。だから俺も寝れない。だけど、俺寝れなくてちゃんと起こしてる。だから覚えて。3連続正解。これマジで、俺一切見てないから。マジで。もう3人。いや、でもこっからが難しいですよ。いや、俺もう終わってます、多分これ全部。え、次。いや、俺、まあ、耳いいんすよ、多分。歌とか聞いてても、なんか、やばい音とか聞こえるんですよ。うん、裏の音とかめっちゃ聞こえる、ね。曲の音めっちゃ聞こえてて。だから俺、恭平は多分なんとなく分かってない。ノリとターボに関しては、わずかな漏れてる呼吸の、そう、いびきじゃない音から、どっちの声かってとこまで今判断してるから。これ当てたらマジそういうことです。マジですごいわ。じゃあ3人目。はいはい、いや、2人目いいですか、2人目。はい、もう確定です、これ。いいですか。はい。恭平。2人目恭平。2人目恭平。正解。マジでやばい。これマジで俺の角度が一切見えない。え、これですよ。いや、これ俺も耳いいね。いびきから人の人の声を感じてる。マジで。腹立つな。超強兵だなっていう。めっちゃ一番腹立つ。さあ、もうあとはこのいびきを吹かない。すごい。追い詰められたぞ。優勝賞金50万かこれ。これ正解したら、聞きいびきソムリエの称号あげます。いらねえよ。いちいち雑雑の参加費払ってんだから。くれよ、そんぐらい。ラストだね。もうこれだったら本当すごいよ。じゃあ残ってる方の手前の方お願いしていいですか。もう答え出てるんですよね、大体。長いよね。何これ。この長めのやつですね。いや、俺これもう勝ったぜ。こちら、はい、ノリさんです。ファイナルアンサー。ファイナルアンサーです。あ、これマジで俺の角度が一切見えない。え、俺まあ、耳いいんすよ、多分。もう俺がどんだけ嫌がってるか伝わるやつ。おめでとうございます。おめでとうございます。全問正解してる。これはやばい。この耳持ってたらさ、もう起きててしょうがないじゃん。いや、これは無理。敏感とかじゃない、耳が良すぎんだよ。これどこで判断したかっていうと、ノリが一番聞いたこと。ターボの耳機はなんかあんまそんなに呼吸深くないで、まずちょっとノリ寄りかなってなるじゃないですか。で、ちょっと漏れるブレスがノリの音が聞こえて、ピシューみたいなの入るの、1回目の音。その音がターボないの。おー、俺聞かしたことないで。ターボの聞いたことがあったから、もうじゃあノリだ。えっ、いや、えげつないじゃん。プシューって言うんですよ、これ。どっかで。この後にプシューって言うんですよね。ほら、これがノリの音なんですよ。こんな感じですね。気持ち悪い。これで。すごいよ。これ奇跡ですね。まさか俺も全問当たるとは思わなかった。一応まあ、テストラ問題の。なんじゃこれ。いや、なんやねん。何のエクストラもない。これ俺の本当のいびき声。だから間違いです。間違いですじゃないんですよ。カップライてるから。やばい。いや、もうこれはこんだけ耳が良くて寝れないのはしょうがないんだなと。しょうがない。もう起こされてももう文句は言えません。それか、お前ら横で寝る作業をせい。そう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 。結構長いな、持ってるなって時は大体横耳で寝てるんですよ。で、書き始めたなと思ったらもう案の定こうなってきて、体つよね。でもリボはもう無理や。見てみ、リボ。そう、もう横で寝よう。無理や。一人だけもうスポーツカーの高性能エンジンがもう熟成された。上がってもうでもデブ。そもそもこんなデブだったっけ。正義さんすごいなと思ったらね、やりました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。高評価 1.5 万いったら第2弾。 時は止まらない、聞いていくだけ。